こんにちは、ベンジです。サイレントヒル3の続きをやっていきます。前回から裏の病院に来てるんで見て回りましょう。まだ全部見切れてないんでね。あっち行ったっけ。あれどうだっけ、行ったような気もする。行ったよいしょ。前回 1,2,3 回、まあ上から言ってるんですけど 3,2,1 回を見ました。で、なんか1個拾ったよね、ビニール。うん、ビニール拾った。まあどっかで使う。地下 1,2,3 ね。じゃあ地下1階、いけない。地下2階、地下3階。なるほど。一番下に行って、2、1と階段で登る感じかな。で、敵は基本ガン無視してってるんですけど。うわ！ 7 番がどうとか言ってたよ。なんか、ハッピーバースデーの人が。ここ何？ボスか？もしかして。広いし。なんか喋ってんだけど。怖っ。なんすか？鍵？鍵っぽいよ。鍵だ。あー、なるほど。その番号ね。調べらんない。 でもさ、7番がどうとか言ってたんだよ。調べらんないわ。でもこれはあれだね、間違いなく鍵の番号だね。 OK、 0、 4 とかもある。でも、あれだよね。0、5、9、7を総当たりでやればいいか？ 0、5、0、5、7、9。並び的にどうだ？いいよ。総当たりでやればいいよ。0579ね。え？なんだこの絵。あ！わかった。7。57。59。いや、一回見るわ。7。590。簡単ですね。はい。なんでよ。簡単だって言っちゃったんだから。うん？と思うんだけどね。違う。7。え、今入れ間違えた？あ、入れ間違えたかも。7950。多分間違えたよね今。バカ。はい。簡単。で、んーで。こっちかな？開く。扉なんですかこれ。え、仮装された鍵。どっかの鍵ね。え、でもさ、鍵がかかってるってとこあった？覚えないんだけど。これエレベーターでしょ？
扉なんてないよね。え、何回行けばいい？わかんないんだけど。地下行けないか見てみるか。地下1階2階。行けないね。え、鍵がかかってる、あった？3階2階にしよう。データ取って、あ、鍵一回見てみよう。なんか書いてるかもしんない。いくよ、よいしょ。ユーズしかないね。いや、死角からやってくんな、お前。どうすかな、倒すか迷うな。ちょっと、弾数と回復の数によ。え、アンプルめっちゃ持ってる。弾少な。サブマシンガン、スタンガン。まだ頑張れる。こっち扉すらね。よいしょ。いや、すごい好戦的なんだよな、こいつら。よいしょ。鍵かかってるじゃないよ。パンツ見えちゃう、パンツ見えちゃう。はあ、ドックンドックン言ってるわ。鍵はかかってないでしょう。あ、もしかしてないとは思うけど。これを開けてやるとかさ、ないわ。血に汚れた白衣、何の意味があるんだろう。確かにね。ちょ、バカ。蹴ってる場合ではない。よいしょ。うら。今2階 ?3 階行くか。3階。鍵って確か使うってやんなくても勝手に使うよ。あるとすればこっちかな。そんなしっかり見てない可能性がある。そうだよ、最初の方扉だってことすら分かってなかった。え、あー、バカ、そっちは行けちゃうよ。よし、いや、もう分かんねえ。ここがこうで、ここ扉でしょ。違う。ああ、扉あるね。よく見てこう。病室。こっちは？片側まず攻めるか。
ああ、ここ階段じゃん。見つけた。怖すぎんだろ。ちょっと待ってくれ。ちょっと待ってくれ。エレベーターね。よう、それでエレベーターだってわかるよな。うわ。だから階段で、今3階？おほほ。ここ何？通ってきたとこ？え？そういうことか。ここにはしごあるでしょ。え？はしごは？視点がさ。え？ないけど、はしご。もう降りれないのか。降りれない。そうですか。なら仕方ありませんね。やっと入れるとこないの。あれ、さっき扉どっかなかったっけ。あれ、ここは？ああ、そういう感じね。これが、そっちか。え、違った。あ、これビニールだ。バケツいっぱいになってる。誰がこんなことを、何のために。まるで血抜きしてるみたいだ。確かに。入れれるー。ちぎり。これ何に使うんだろう。処置室。本当だよ。持ち歩きたくないよね。その血を入れようっていう発想が意味わかんねえよ。ここが部屋だったって、これ見逃すよね、こんなの。じゃあ行きまっか。よいしょ。ええー、2匹いる。ちょ邪魔。ちょっと蹴るな。はい、あー、ここ鏡？もうわかんねっす。鏡だね。普通の鏡。もうあのイベントはない。待てよ、ここに血を入れるとかさ、ないね。あ、また来るんじゃん。ん？なんか様子が違う？なんか違うよ。怖っ。音怖っ。え？どっから？え？音だけ鳴ってるよ。これ本当は血が出てんのかな？バグってんのかな？使えないね。あの恐怖演出は一回しか見せてくれないと思うかな。一回だな。もう一回しかないよ。待てよ。
レベーター、あ、なんかない？違うね。ここでもう一回いけない。なんか敵倒したくなってきたな、鬱陶しいから。おお前銃だ。よし、一匹やった。どうだ、切った、見てなかったのか。今敵いるね。行くぞ。ああ、ナース、ナースなら、なんか引っかかってるしな。よいしょ、うわ、よいしょ、よいしょ、よいしょ、死ね、ゲイ、邪魔なのよ、早くくたばれ。そっちなんか落ちてっけど、そっちどうにかいけない？あれ、地図の可能性あるよ。うわー、いけない。あ、そっちに扉あったわ。そっちから回ってきて取るんだな。地図だよ、これきっと。これどこに通じてるの？うわ。じゃあ、ちょっと乗ってくんな、乗ってくんな。サブマシンガン出まんか。行くよ。そんな速さ。エレベーター、あ、階段、階段だ、階段、うん、ちょ、蹴る蹴る蹴る、ダメ、これたまらん、こいつはよ、サブマシンが抜いてねえ。ショットガンですかね。なんか捕まってる。ダメだ。そっちじゃねえぞ。何この数。僕に歩けない。死んだ死んでる。やり直します。はい、戻ってきました。あった、こいつを、もう分かってる、投げ出しのハンドガン、頑張れ。死んでないぞ、絶対死んでない。ハッピーバースデーって書いてある、これ。いや、よし、
そいつ死んでね。死ねえ。いや、死んでない。ほら。一発で寝かせられるっていう代物か。なるほどね。初めての誕生日おめでとう。生まれたばっかってことか、それ。まだいるからね。弾は？やばいね。これはじゃあ日本刀で頑張ろう。今、ダメだ。よし。全然ダメだ。モールとかかな。行く。いやー、離れるとダッシュしてくるからやだ。よし。今のは効いたかな。モールかこいつ。邪魔だ。よし、これはやりきったよ。ここが入れなかった。ここ部屋違う。おお、こっちか。敵はいないようだ。セーブポイント、まずセーブします。病院によくある白布のついた手にあれが書かれている。でもこれは他のと違ってかなり前に書かれたような気がする。なんとなくだけど。 OK、 祭壇じゃないこれ。でもこのろうそく誰が火をつけたんだろう。なんか筆みたいなのある。筆は気になんないか。これはタイトルは失われた記憶と書いてある。うわ、ヘザーのことじゃねえの。例えば特徴的なものでは現代には忘れられ希少な文献の中に記されているのみであるが、生贄の儀式というのがある。祈りを捧げ、男の胸に銅の杭を突き立てる。心臓に穴をうがち、吹き出す赤い血にて祭壇を濡らす。神を慰め、神への忠誠を示すためである。わかった。同文献内に生贄の儀式のもう一つのものとして生きながら炎に焼かれるというのが書かれている。これはより高位なもので捕虜や罪人ではなく聖職者のみが生贄となることが許されている。家計にも似たこの儀式は近郊の宗教では類似が見られない。これはこの神が太陽神であることが関係しているのではないだろうか。この宗教が人々の救済を唱えながらも、どこか後ろ暗いカルト性を感じるのは、こういった歴史を内包しているせいかもしれない。なるほどね。ここに、これですね。うわぁ、ようやるわ。スプーン置いてある。随分あれだね、雑に血垂らしたね。え、どうなってんのそれ。はしご出てきた。垂らすことによって、じゃあ次回下に降りていきましょうかね。今1階だったから地下1階行けるねこれね。はい、
では次回1回2回を次回見ていきましょう。ということで今日はこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。いかがだったでしょうか。動画は毎日アップロードしています。チャンネル登録は左上のアイコンまたは画面下のチャンネル登録ボタンからお願いします。このゲームの再生リストは右上のサムネイルから飛ぶことができます。チャンネルページでは他にやったゲームがまとめてありますので、よかったら見てください。ではまた明日。